はい、皆さんこんにちは。国際性矯正エクササイズ協会認定のトレーナーカレンです。よろしくお願いします。今日は首こり肩こりに悩んでいる人に向けたメッセージ動画になります。頭で5キロぐらいあるんですよ、重さが。で、普段やっぱりスマホをいじったりとかしてる人ってどうしても首こうなるじゃないですか。で、これが肩こり、首こりを作っている原因の一つなんだよっていうお話になります。うん。ボーリングの球をね、こう持ってる、想像してほしいんですけど、これでまっすぐ真上にボーリングの球が来るように持って時に感じる重さと、こうやって前に、球をね、前に前にした時にここで支えなきゃいけない重さ。すごい犬吠えてる。ちょっと負担を考えてみてください。これめっちゃ辛くないですか？こうやって持ってた方がボウリングの球持ちやすいですよね。これがボウリングの球が頭です。で、ここが首、肩と思ってください。ここの負担すごいですよね。わかりますかね？イメージできますかね？はい。でも皆さん知らず知らずそうやってやっちゃってるんですよ。だいたい4倍とか5倍ぐらいの重さを首、肩が支えてる感じになります。もう下なんか向いてると。はい。じゃあどうしたらいいかっていうと、だいたい後頭部のラインと肩甲骨のラインが同じになるぐらい、後ろに、結構後ろに引きます。壁とかにベタッと肩甲骨くっつけて頭をくっつけた時ぐらい、これぐらいですかね。これぐらい を意識しながら、普段歩いたりとかする時も、歩くといいと思います。あとですね、スマホを私はなんですけど、いじるときにね、膝を片方立てて、こうして引っ掛けて、これめっちゃこっちのお尻が伸びるんですけど、ここをこうやってね、台にしてスマホいじったりとかしてます。もう一切下向かない。うん。まあ、下向くときもありますけどね。で、やってます。はい。あとはですね、パソコンをいじる方多分ね、とっても多いと思うんですけど、パソコンの位置見てください。ちょっとこうなってませんかね、パソコンを打つとき、こう。これを下に台をなんかね、乗せるとかして、まっすぐ目の高さに来るようにしてほしいです。で、さらにもう一個言うと、こうやって打ってる人、ちょっとこれ大げさか、この脇が空いてる人、これね、締めて打てるところ、マウス触れるところとかに、こう、まあ、マウス使ってる人いないかな？いるかな？まあ、いるか。デスクトップだと思いますか。ところに置いておくだけでも、負担が全然違います。この辺。の負担が全然違うので、こうやってパソコンしてる人は猫背になって首が前に出て、どんどん姿勢も悪くなるし、凝りもひどくなるしっていう感じです、うん、はい。ということでですね、本日は首こり肩こりの原因になっている一つですね、後頭部のラインを後ろにすること、画面の高さ、スマホ、パソコン、タブレットとかの高さをしっかりと意識すること。この2点を、日常生活でぜひ意識して過ごしていただくことで、首こり肩こりの原因の一つを取り除くことができるので、ぜひ、気にして過ごしてみるようにしてくださいというお話でした。はい。次回はですね、首こり肩こりの続きの話をしようと思います。もうちょっと肩甲骨だったり、胸の筋肉だったりについてお話をしていくとともに、またズボラエクササイズストレッチを紹介していけたらいいなと思っておりますので、お楽しみにしておいてください。いち早くそのお話が聞きたいよという方は、私のオンラインクラスに来ていただければ、喋っていますので、ストレッチクラスなり、肩甲骨エクササイズのクラスなりにぜひいらしてみてください。はい。ということで、多分悩んでいる方が多いであろう首こり肩こりの原因についてお話ししました。ちなみにですね、凝ってるからって言って揉んでもらったり電気治療したり温めたり、それはね、本当に一時しのぎでしかないです。効果がないわけじゃないですけど、その場しのぎにしかならないので、もっと本当に根本的に解決がしたい方は、ぜひ頭の位置を意識することと、次回の動画でお伝えするマッサージ、ストレッチ、エクササイズなんかを試してみるといいと思います。はい。ということで、長くなりましたが、本日以上になります。お疲れ様でした。ご視聴ありがとうございました。じゃあ、またね。バイバーイ。